皆さんお休みですか？何しますか？何するんですか？とことん寝ますか？家で。なんか、ステイホームの、仕事？ある？あ、そうなんじゃ。まあ、仕事、お仕事や、お仕事ですね。お仕事。の方もいますね。休みの方もいらっしゃいますか？いや、なんかステイホームの時期が、あったじゃないですか、すごく。家で過ごす時間みたい。実際家で過ごしてみたら、なんか結構なんか、あれですよね。ご飯、お菓子作るとか、ご飯作るとか、これ普通にお仕事で休みとかの時って皆さんそうするんかなと思って。どうするんですか？コカが毎日外を走ってた時期、そうでしたっけ？そうでしたね。なんか夜に父さんと母さんとランニングしに行ってました。のんびりしますか？ドラマ一気に見たけど、自転車乗り方か、私のあれ、ステイホームでドラマを見たのかと思った。ドラマを見るのはい、ここは叫ばないと生きていけない。ぜひ見てください。お休みの日じゃなくても、1話3分なので見れますよ。ぜひ見てください。カイコカ主演、初主演の叫ばないと、一緒に共演した、三上愛さんとか、あと平子さんとか、松沢さんとか、西田さんもそうですけど、いろんなところでお目にかかるんですよね、その方々。解散も頑張りましょう。おはよう。おはようじゃない。こんばんはですよ。次回やっと。あ、そうです。アルピーの平子さんです。アルピー平子さん、お笑い芸人の方って、瀬戸チャレで、瀬戸チャレの番組でたくさんのお笑い芸人さんの方をとなんかこうお話ししたり、こう一緒にお仕事する時があるんですけど、なんかすごいですよね。なんかお笑いの達人じゃないけど、それがこうお仕事としてなんか楽しませて、いや本当にすごいなって思うんですよ。なんか何でも面白く楽しく笑いにしちゃうみたいな、すごくないですか、お笑い芸人の方。 RG さんとかの組み合わせ好き。昔 RG さんと、藪下と3人でのロケですよね、結構前の。 RG さんも
すごい面白くて、あ、違うか、あ、それは2回目か。で、あの RG さんとは2回共演させていただいたんですけど、あの1回目は空葉と、あ、あれだ、あのお好み焼きを、大量のなんかお好み焼きを食べたんですよ。めっちゃでかいお好み焼きだったんですよ。なんかほとんどキャベツ、そう、最初は空葉とそのお好み焼きの大きいお好み焼きを食べに行きました。その次になんか旅館でなんかなんとかおかみ、なんか名物おかみを見に行きました。おばあちゃん、あのおかみさんがステージに立って元気に、東京でも放送するじゃないですか。関東の方ぜひ見てくださいね。いやだからなんか そのストチャレがこう放送範囲が広がったの時になんかすごい嬉しくて、これいろんなことでできたらいいなと思いました。どんどん範囲圏が広がっていくのはなんか嬉しいですね。なんか実感こそあまり湧かない気っていうか、なんかどうやったらどうとか分からんけど、一流の芸人さんとお仕事させてもらえるのはすごくいい経験ですよ。なんかあのテレビでよく見るお笑い芸人さん、実際会ったら、あ、本当に変わらんのんだなって思う。ほんまに、はい、思います。広島もちょっと雨降ってる。あ、なんか雪、え、なんだっけ、あのべちゃべちゃの雪、べちゃべちゃの雪、雨か雪か分からん水が空から降ってきます。みぞれ、千鳥さんとも共演したんですよ。そう、みぞれ、みぞれ、あのひょうが、ひょうって皆さん知ってますか？知ってるか。あの私人生で1回ぐらいしかひょうを経験したことがなくて、ひょうが降ってくる、ひょうってわかるんかな、ひょう、ひょうってわかる、ひょう、ひょうわかる、ひょう、あのいや動物じゃなくて、動物じゃなくて空から降ってくるひょう、わかりますか？こんばんは。ねえ、ひょう、頑張ります。動物じゃなくて空から降ってくるひょうなんですけど、あのあれどういう原理で降ってくるんか分からんけど、なんかすごい氷ですよね、なんか氷の塊みたいなのがこうバーってピンポン玉ぐらいの大きさ、車でさっき穴開いたって言った人いましたよね。え、やだ、車がそれでボコボコになったら、だって誰のせいでもないのにひょうのせいでね。え？氷が降ってくるよね。あれどういうあれなんじゃろ。たまーにある。うひょーっ
って感じですよね。いや、ダジャレって私好きです。ダジャレ好きです。え？やばい、普通なんか逆なんですよね。私の世代の人子が、いや寒いけみたいな感じっていう感じですよね。寒くなってきました。さらに雪が降って雪が積もるほど寒いとされているのに、さらに寒くなってきましたか。ひょーって感じ、うひょーって感じです。あの、風邪ひかない程度に皆さん涼んでください。なんか雑学王って、あの、なんか身の回りのいますか、雑学王って。私雑学王になりたくて、なんか雑学王カレンダーみたいなのが家にあったんですけど、あの、その毎日日めくってなんか1日1雑学みたいな、1日1雑学を知れるみたいな。もう買ったその次の日からもうめくらなくなりました、ね、でも枕元に置いてあるんですよ。何日か分かんないですけど、今いや、なんかその思ってたよりもうコアな雑学なんですよ。別になんかこう人にこうちょっと話したくて、そうなんだみたいな、こうなってほしくて、こうちょっと知りたかったんじゃけど、なんか結構マニアックで、なんかマジその内容を覚えれんくて、雑学なんか自分が理解するまで時間かかって、これ相手に説明するときもめっちゃ時間かかるだろうなと思って、うん、っていう印象でしたね。っていうのは、あの、付け足しの言い訳なんですけど、普通に次の日にめくるのを忘れてたっていうのが本当の理由ですね。はい。あ、コアだから雑学なんか。みんなが知っとったらそれ違うもんね。常識みたいになりますもんね。冷蔵庫にヨーグルト入れると臭い匂いなくなるんだって。これしか言えんわ。あと何があるかな。カイロはすぐに温まらん、ちょっと時間がかかる。ないなあ、雑学と言われれば。お、630日イエーイ。うー、毎日アイドルと言いますが、630日のもうしたんかって感じ。三日坊主の私が、でも雑学少ないわ、悲しい。 STU の雑学、 STU 雑学はバレンタインデーがめちゃくちゃ盛り上がる。
ですか。仲良しですよ。バレンタイン交換多め。これ雑学。そんな感じ。豆知識、 STU 豆知識でした。ちょっとずつ STU 豆知識も自分が言ったことを覚えていかないといけないから。ああそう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 、そんな豆知識があるんですよってファンの皆さんから言われて思い出すようじゃダメですからね。ちょっとランキング読みます。13位コーマさん、12位、目が痛い、ラームさん、11位ネココアさん、10位高梨智之さん、9位村さん、8位黒蜜きなこさん、7位ひささん、6位高田さん、5位へいさん、4位くるとさん、3位こもめまきさん、2位なっしーさん、1位は背景さんです。ありがとうございます。あ、変わった、3位ネコカワさんになりましたね。ありがとうございます。はい、では皆さんのも開国は豆知識を増やしていってください。見つけていってください。ぜひいっぱい、はい、皆さんが思う豆知識を貯めていってくださいね。では配信を終了します。皆さん今日も一日お疲れ様でした。明日はしっかり休んでください。お仕事の方は頑張ってください。ではバイバイ。体に気をつけてください。